こんにちは、切り絵作家の佐川彩乃です。今日は暑いですね。こんな暑い日にぴったりの麦わら帽子の女の子を今日は作っていきましょう。それではどうぞ。それでは麦わら帽子の女の子を切っていこうと思います。大事なところから切っていきたいので、朝顔から切っていこうと思います。では帽子を切っていきます。ここ朝顔が朝顔から切ったので、朝顔の方からこう切っていきます。さて、切れましたので次に顔に行こうと思います。線は半円とやっていきます。はい、中が全部切れました。では輪郭をやっていこうと思います。それでは顔からいって、こういう感じでいこうと思います。はい、切れました。では次に色付けをしていきます。使うのはナイフ、シャープペン、のり、紙、トレーシングペーパーです。型を取っていきます。はい、いいですね。はい、顔の色がつきましたね。では次は、麦わら帽子やっていこうと思います。いいですね。最後リボンをやっていこうと思います。でピンクのリボンにしようと思います。
はい、襟を紫に入れました。あとこの緑のところだけちょっと入れます。はい、出来上がりました。いかがでしたでしょうか。図案の方もショップで販売してますので行ってみてくださいね。Twitter、Instagram 覗いてみてくださいね。そしてチャンネル登録お願いします。それではありがとうございました。